皆さんおはようございます。ひろちゃん頑張ってチャンネルでございます。この品物は皆さんが見たことがある品物なんですけども、違った使い方をしてあるものを焼いて食べたいと思います。それではレッツゴー。もっと手軽にもっと楽しくツーリングイエーイ。
よかとかやったでね。ここまで来たんだ。おお。